お、このマップか。ちょうどいいな、あれ試すか。今回の使い MP7 はこれ、ちょっとカスタム変えてます。遠距離用ですね。で、いつもの腰打ちカスタムはマーク4グリップと、5mm のレーザーつけてるんだけど、それ外して遠距離カスタムですね。モノサプとかつけてます。もともと腰打ち集団性高いんだけど、今回腰打ちはせずに基本覗いて打つような感じでやっています。でもサイトがね、なんかちょっと気になったんで、いつものあのなんだっけ T2 のドットサイトでもよかったんだけど、ちょっとロシア製の OKP7 だっけ、これ使ってみたかったんで、ね、狙いやすいんだよね、これ結構かなり狙いやすいですね。なんかもこのゲームだとなんだっけ、モノクルリフレックスサイドだっけ、そんな感じの名前だった気がする。狙いやすい。おお、いいね。ちゅうか集団率がすごいな。レーザービームでしょほとんど。やっぱアタッチメントの反動制御とかつけてるからなかなかいいね。まあ、この構成だったらね、このマップだったらここが強いんだよね。ここに居座ってこの後ろから入ってくる人たちを次々と倒していくっていうのが。向こうが結構距離がね開いてるんで、移動するんだったらもうがっつり移動しちゃって、あの建物に入るぐらいがいいのかな。あ、これは勝てないな。ちょっとね、遠距離とはいえ、あ、ダメか。遠距離とはいえ MP7 なんで、こういう M4 みたいなね、本当に中距離が強い銃と撃ち合うと負けますね。そこら辺はやっぱり MP7、サブマシンガンだね。後ろか。結構距離あると思うから。いない。あれ、ここいる？あ、いるか。頭抜いていく。まあ、ここもね、必ずと言っていいほど覗いてる人がいるんで、結構警戒されがちなんだけど、まあ、それにしてもね、結構有利なんで、頭出しとかが強いんで。ここはこんな感じで、打ち、おっと、危ねえ。あー、ナイフキルできなかったか。全然音気づかなかったな。めちゃくちゃヘッドショット狙いやすいな。なんかこの最高額照準はやっぱ強いよね。で、本当にアイアンサイトが見やすい銃だったらアイアンサイトでもいいのかもしれない。まあ、MP7 も比較的アイアンサイト見やすいからなしでもいいんだけど、やっぱあると、あった方が撃ちやすいな。なんかヘッドショットとか意識してやるんだったら絶対あった方がいい。同時でいいんだったらもうなくてもいいかもしれない。上にいる、上にいるっぽいけど、いた。危な。こういう時のための投げナイフ。どうしよう、もうバレてるから一回降りて下から上がっていこう。これ上いるかな、もしかして上にもいそうな気する。いないか。あ、いないな。一旦裏も来なくなったらね、こう、こういうとこ行けばいいんで。
後ろ落とした。きた、いいね、頭抜いてくる。ヘッドショット出しやすいな、やっぱり。このサイトいいね。おお、あ、下か、見えなかったな。ちょっと上見すぎて隠れてた。いた、ここが腰打ち。うん、まあ有利ポジなんでこっちの方が。おっと、ナイフでよかったね今。まあ拠点のね間をこうやってこんな風に駆け抜けたりするときは必ずデッドサイレンス使った方が安全なんで、デッドサイレンス溜まるまではその辺に留まって周囲の、ね、敵を索敵したり有利ポジションからひたすら撃つを繰り返して、でデッドサイレンス溜まったらちょっと拠点移動させたりとかする立ち回りがこのサブマシンガンにはいいと思う。お、ちょっと待って、後ろか。あー、ちょっとバレてるんで顔出しはやめて裏からもう一回アプローチしていく。撃ちゃってるね。お、手前、奥にも見える。おいしい、ダブルキル。うん、あ、ちょっと弾なくなったな、取りに行こう。2位の人が結構追い上げてくるんだよな、多分あの奥の方はあっちだな、奥の方にいるんだ。あっちで稼いでる人がいる。いる、結構弾がキツキツだな。あれ、今いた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 。おお、あ、ここ外すか。うわー、先に撃たれた。でしたか、デッドサイレンス使ってますね。これ裏だな、裏回ってきてるわ。あれ、なんか違う人だな、なんか服装が違うぞ。あのなんか骸骨野郎じゃなかった気がする。もう一人は、さあこのラストデッサで敵がいない。いた、切ってやれ。うん、使いやすいね、遠距離仕様の MP7。 でもこのカスタムはね、あのサイトを載っけてること以外は結構有名なロードアウトだった気がする。なんか結構 YouTube の海外配信者が出したロードアウトだと思う。よかったら試してみてください。 GG